ジャン君、ポンちゃん、おはよう、あくび。外ではウグイスが鳴いているね。そして今日はちょっと遅く起きた朝です。布団をですね、畳んで、ここのスペースが空くと、これ感じちゃダメ。ダメダメダメ。二人でこのカーペットの上に出てきます。そっか、ひだね。はい。ちょっと遅い時間になっちゃったので、日はここに当たらないんですよね。テーブルの上なら少し当たってるんだけど。どうですか？ポンちゃん。気温がだいぶ高くなってきているので、窓をですね、網戸にして少しだけ開け始めているんですが、いわゆる、滑落防止柵ですね、逃走ではないんですけど、を考えないといけないですね。今ちょっと仕事でバタバタしていますので、一段落したら、早速ちょっとやり始めようかな。ホームセンター通いまた始まります。どうした？なんかいる？鳥でも見ましたか？
いないの？はい、ジャン君、ポンちゃん。ジャン君もう諦めてたんですか。はい、ポンちゃん。またまた今日はギターの教室の方に向かっています。トータルで言うと3ヶ月、丸々3ヶ月の1個前、来週で3ヶ月になるんですけれども、今の現状ではとにかく練習を自宅でするしか今なくてですね、今日は、特にこれということはないんですが、やりたい曲があって、それのその演奏法ですね、ストロークの感じとか、例えばピッキングで弾くんだったらそれの、感じとか、上手い人のやつを、要は先生の、弾き方をちょっと録画させてほしいなと思ってですね、でそれをもらってその通りやって、今週末にある、土曜日の、フォーク研究会同窓会か同好会かを目指したいと思います。ヒップサウンドから、からじゃないんですね、今仕入れが入ったところで、ギターケース、残念ながら黒剣は、ネットで注文しちゃいましたが、これすげえいいです、かっこいい、しかも、質がものすごい良さそう。ただお値段はそれなりにします。定価だと2万円ぐらいですね。なんともなくて、なんか本当にギター上手い人だったら途中でこうアルペジオバラバラバラってやりながらとかやるんかな、いやでも歌中心ですから。今日の練習では、弾き方を代わりにやってもらって、それを、動画収録してきました。